皆さんおはようございます。ただいま出席している議員は10名であります。定則数に達しておりますので、これより本日の会議を開きます。本日の議事日程はお手元に配布のとおりであります。日程第1、一般質問を行います。一般質問は通告順序に従い発言を許します。なお、本定例会において一般質問に対し、町長に反問権を付与しています。通告6番、中田義恵君。9番、中田義恵君。おはようございます。ただいま議長よりお許しをいただきましたので、9番中田義恵一般質問を始めさせていただきます。その前に、この2日間、この台風9号、たくさんの雨をもたらした台風9号に対しまして、町長をはじめ、町の職員の皆様、緊張感を持ってご対応いただきました。おかげさまで何事もなく台風が過ぎ去り、私たち町民はとても安心安全な2日間を過ごすことができました。誠にありがとうございました。お疲れ様でございました。心から感謝申し上げます。ありがとうございました。それでは一般質問を始めます。私の一般質問は大きく2点でございます。1、町内観光地におけるゴミ問題について。2、災害に備えた備蓄品についてでございます。1、町内観光地におけるゴミ問題について。町内の観光地では、観光客が残したゴミがもはや看過できない状態になっています。時には鳥獣が食い荒らし、朝になるとゴミが散乱している状況も見受けられます。さらに、飲み残しのペットボトルなどが自動販売機周辺やトイレに放置される事例も多く見られます。こうしたゴミの散乱は、景観や衛生環境の悪化につながるだけでなく、鳥獣被害を誘発する要因にもなっていると考えます。一方、近年ではコンビニエンスストアにおいては、ゴミ箱は店外ではなく店内に設置する対応となっています。外国人観光客に日本の魅力を尋ねると、very clean、とても清潔ということを聞くことという声を聞くことが多く、清潔感や環境美化は日本や地域の観光地としての大きな魅力の一つであると考えます。町としては基本的にゴミは持ち帰りましょうというスタンスであると理解しています。しかし、それは理想であり、現実には観光地においてすべてのゴミの持ち帰りを徹底することは難しく、結果として放置ゴミや散乱ゴミが発生しているのが実情です。観光地の環境美化を維持することは、地域住民の生活環境を守るだけでなく、観光地としてのイメージ向上や来訪者満足度の向上にもつながる重要な課題であると認識しています。観光地におけるゴミ問題について質問いたします。1、町として観光地における現在のゴミ問題をどのように認識していますか。2、景観維持や環境美化、観光振興の観点から対策を取るべきと考えますが、町の考えを伺います。2、災害に備えた備蓄品について。災害時の備蓄については、国は最低でも3日分、理想は1週間程度の食料や飲料水の備蓄を推奨しています。近年では、各家庭におけるローリングストック方式による備蓄の重要性も広く呼びかけられています。津波浸水想定区域内に多くの住宅がある当町では、備蓄のやり方には工夫が必要です。防災課では、現在の備蓄品の把握に努めていると聞いていますが、各自治会における備蓄量にはばらつきがあり、全体としてはおおむね2日分程度ではないかと思われます。また、その数量については、住民のみを想定したものであり、観光客など帰宅困難者は十分に考慮されていないのではないかと考えられます。さらに、災害時には食料のみならず、簡易トイレの備蓄も極めて重要です。近年では TKB48 という考えのもと、
D、トイレ、K、キッチン食料、B、ベッドパーテーションを含むを備え、発災後、できるだけ速やかに被災者が利用できるようにすることの重要性が指摘されています。理想は48時間以内というものです。一方、西伊豆町は半島西南部沿岸にあり、地理的条件から地震や津波、豪雨災害、土砂災害等による重火被害、道路寸断による物流停止、孤立集落の発生が懸念されています。長期間かつ複数箇所の孤立が想定されることから、十分で分散した備蓄の考え方が必要と考えます。しかしながら、このようにできるだけ多くの備蓄が望まれる中、現時点では備蓄品の保管場所不足も課題になっています。備蓄品について伺います。1、現在の備蓄状況や課題をどのように認識していますか。2、今後の備蓄品の充実や保管場所確保、自治会支援、孤立集落対策などについてどのように取り組む考えですか。分散備蓄など、地域全体としてどのように備えていくのか、町の考えを伺います。以上、私の壇上での質問を終わります。町長。それでは永田議員の一般質問にお答えをさせていただきます。まず大きな1点目の町内観光地におけるゴミ問題についての1、町として観光地におけるゴミ問題の認識について、町として観光地における現在のゴミ問題をどのように認識しているのかというご質問です。清潔感は日本の地域観光の重要な魅力であり、観光地の環境を清潔に保つことは、訪れる方を受け入れる立場として重要な責任であると認識をしております。しかしながら、観光に伴って発生するゴミのすべてを行政が処理することは一時的にはできても、継続することは困難でございます。行政はゴミ問題の環境整備、事業者や来訪者には適切なゴミ処理の協力など、役割分担をして対応したいと考えております。次に、各国の今後の対策について、景観維持や環境美化、観光振興の観点から対策を取るべきと考えるが、町の考えはというご質問ですが、西伊豆町に限らず、観光地への来訪者の一部には、旅の恥はかき捨てといった行動をする方がいることは事実でございますが、ゴミのポイ捨て行為を少しでも減らすため、ゴミ捨てルールの分かりやすい表示、周囲の状況の見える化などにより、観光客や来訪者にも、景観維持や環境美化について責任ある行動を自然に取っていただけるような仕組みを整えられるよう考えております。次に、大きな2点目の災害に備えた備蓄品についての1、現在の備蓄状況やその課題について、現在の備蓄状況や課題をどのように認識しているのかというご質問です。国の防災基本計画におきまして、市町村は備蓄施設を確保し、避難生活に必要な物資を備蓄するとともに、都道府県は市町村による備蓄では、不足が懸念される物資を備蓄するよう努めるとされているところでございます。しかしながら、人口の多い自治体では膨大な備蓄が必要になり、現実的には必要量の備蓄が困難な例もあるようでございます。当庁におきましても、保管場所やローリングストックの問題など、課題が多いと認識をしております。次に、各国の今後の取り組みについて、今後の備蓄品の充実や保管場所確保、自治会支援、孤立集落対策などについてどのように取り組む考えか、分散備蓄など、地域全体としてどのように備えるのか、町の考えを伺うというご質問です。津波浸水想定区域外に広い保管場所が必要なこと、備蓄品の買い替え費用などを考慮すると、例えば7日生活するのに必要なものすべてを永続的に買い替えていくといったことはハードルが高いと考えております。災害時においては自治体自体が被災者になり得ますので、今国では被災初期において市町が自ら被災者のニーズの把握や物資の要請を行うことが困難な場合においては、被災地からの要請がなくても物資の供給を確保し、輸送する支援を開始するとしております。このような支援を受けられるのであれば、
必要最低限の備蓄品をストックしておけば耐えられるようになりますので、備蓄量や備蓄場所についてはもう一度現状に照らし合わせて見直しを進めてまいります。なお、自治会の備蓄品購入には引き続き助成を行っておりますが、孤立が予想される集落を含め、自主防災会の皆様に対し、被災直後は自分たちで何とかするといった自助・共助の普及を合わせて行っていく必要があると考えております。以上、壇上での答弁を終わります。中田義恵君。では、再質問させていただきます。ありがとうございました。当庁の産業の中心はサービス業でございます。医療介護を除けば、後の方の大半は観光に関連した産業に従事していると私は考えております。当庁の主産業は観光業といっても過言ではないと考えます。地域経済を考えていったとき、端的に言えば、外貨を稼げる経済活動を考えていったときに、魅力的な観光地の維持もしくはその開発というものが町の存亡に関わると私は考えております。じゃあなぜゴミ箱ってお思いになるかもしれませんが、来訪客に愛してもらえる観光地、また来たいと思わせる観光地とは何だろうという視点で観光地を歩きますと、やはり汚いのはダメだ、論外だということになります。そこからの今回の質問でございます。少し話は広げていくことになると思います。先ほどの壇上のご答弁で、一時的には可能と、でも持続は困難というようなことをおっしゃいましたけれども、もう少し具体的にご説明いただきたいと思います。一時的というのは、例えば海水浴シーズンだけはゴミ箱を置くとか、そういうことなのか、それとも短期間やってみるという、でもそれ以上はやりきれないということなのか、もう少し具体的にお話しくださると助かります。お願いします。町長。はい、中田議員は町内にたくさんゴミ箱を置いて、そこに捨てていただければ環境美化になるだろうという発想だろうと思います。では、そのゴミ箱を設置し、誰が管理をし、収集をするのかということをですね、永続的にすることは難しいだろうというふうに思います。で、一時的というのは、海水浴場などについては、当然、夏季の間、ゴミ箱を設置し、毎日のように回収をさせていただきますけれども、これは約1ヶ月半ぐらいの期間でございますので、費用についても、それなりに、かかりはしますけれども、一時的なもので処理はできます。ただ、24時間365日捨てられるゴミがあった場合に、そのゴミを毎日回収、もしくは、2日に一遍、どなたが回収に行くのかということを考えるとですね、その費用を誰が捻出し、誰が管理をするのかということを考えますと、なかなか難しい問題なんだろうというふうに思います。中田義恵君。今伺っていて難しいなって思ったんですけれど、そもそもこの質問をしようと私が思ったきっかけは、やはり堂ヶ島園地にね、飲み残しのペットボトルとかタバコの吸い殻でありますとか、マスクでありますとか落ちている。極めつけはね、堂ヶ島だけではないのですが、コンビニかスーパーで買ったお惣菜のパックでありますとか、プラスチックウェットティッシュ割り箸などが鳥獣につっつかれて散乱している状態が、見受けられるからで、そういうことが起きているからでございます。で、それはやはりなぜならばという、ゴミ箱がないからということなのだと私は考えているんです。町長のおっしゃることもちろん理解できますけれど、でもこのままで魅力ある観光地として存続できるんだろうかということを考えます。私やはり理想じゃないのかなと思うのですが、で結局今例えば堂ヶ島にしてみますと、割と事業者さんお辞めになっていて、事業者さん少なくなってるじゃないですか。ところが、それであるからこそ余計ゴミは散乱してしまうのですが、結局それを処理しているのは一つ残った事業者さんですよね。でやはり彼らのストレスというのは大変なもので、彼ら飲食そこではやってないですからね、堂ヶ島の下の方ではやっていないので、そんなようなこともあります。でも今の町長の話でもう一回確認させていただきますけど、その観光客が来ることによって潤っている事業者がそれを協力するのは当たり前だと、それでやってもらうという考えと私は理解してよろしいでしょうか。
町長。はい、そもそもですね、なんでコンビニエンスストアのゴミ箱が外から中に入ったかということです。これ、外に置いておりますと、人の目に触れませんので、家庭ゴミを中に入れる、また飲み残しが入ったまま入れられるというようなことで、大変回収について、店員さんの負担もあったというふうには聞いております。そういったもので、中であれば、やはり人間の心理的にですね、やたらなものは人の目がついているところでは捨てにくいということもあって、中に入れられたんだろうと。で、コンビニは最近きれいですよね。きれいだと思います。で、仮に、じゃあ堂ヶ島園地にゴミ箱を置いたといたしましょう。モラルのない方がそこに入れます。いつの間にか家庭ゴミも入っています。そこはモラルが崩壊をいたします。ですので、モラルが崩壊する原因を行政としては作りたくないということも一つあります。あとは回収の問題もあります。誰が管理をするのか。ということなので、買った方、食べた方、ゴミを今お持ちの方の責任において、しっかりと処理をしていくというモラルをですね、作っていただかないと、ゴミ箱をたくさん設置すれば物事が解決するという問題ではないというふうに思います。中田義恵君。今、モラルが徹底すればっておっしゃいました。じゃあそのためにはどうしたらいいと思います。もちろん表示はすべきだと思うのですが、やはり汚いままの観光地というのはやはり魅力を落としてしまうことになりますので、その辺町長どういうふうにお考えになります？町長。モラルをどうすればいいかって私に聞かれても困るんですけども、これはもう教育の問題でございまして、モラルのある人々が住んでいればゴミは散らからないと思いますよ。先ほども壇上で申し上げましたけれども、旅の恥はかき捨てと言って、自分の力ですね、離れたところではやりたい放題するような方がいると、当然モラルはないわけでございますので、そこの場所は荒れていきます。で、景観がきれいな場所でゴミ箱がたくさんあっても、ゴミ箱がたくさんあっても捨てないというような地区も当然あるわけですよね。で、今渋谷区さんの方で条例を作られて罰金を取るなんていうお話がありましたが、罰金を取られないと守れないようなモラルでは困るわけですよ。ですからそうならないような方たちに旅行に来ていただくとか、逆にきれいなところにゴミを捨てる方はいませんので、まず一発目を捨てさせないということも重要だというふうに思います。中田義恵君。その作戦を考えようというのが私の今回の質問の趣旨でございます。で、今渋谷区のお話ありましたよね。これ私今回このお話をもともとそのゴミ箱なんとか ならないかなって産業振興課のところに持って行って、そしたら渋谷区がなんかやってるらしいっていう話になっていろいろ調べたんですけど、おっしゃる通り渋谷区です。渋谷区はきれいな街渋谷をみんなで作る条例を改正していって、でどういうことをしたかというと、ポイ捨てのゴミの多くは飲料水とか食料品の容器や包装類でありますから、繁華街などポイ捨ての多い地域においてコンビニやカフェなどそのようなものを販売する店舗などにゴミ箱の設置を義務付けるというところでございますね。でこのルールを区を挙げて推進する、区がですね普及活動をするということですね。そして世界に誇れるきれいな街渋谷を目指すというものでございます。今これは事業者さんにゴミ箱を設置してもらうという方向で渋谷は条例を改正したという話でございますが、やはりですね、自分に置き換えて考えても、旅行に行ってその全てのゴミを持ち帰るでありますとか、ましてや宿泊した時にそのゴミも全部持ち帰るっていうのはね、やはり現実的ではないと私は考えます。で、渋谷は事業者さんへの設置義務化でございますよね。で、私は観光客を受け入れる地域の責任として町が観光地の美化に取り出すべき、渋谷区は区で取り組んでいるということでございますが、そういうふうに私は考えて今回のこの質問なのでございます。今責任を持つ観光地になりたいんです。住民をね、地域住民も豊かな心でここの観光地に責任を持って観光客を迎え入れるというようなかっこいい姿勢を私は見せたいなと思っているところなんですけれど、今渋谷の話出ました。町長スマゴって聞いたことあります？
スマートゴミ箱の略でスマゴっていうのがあるんですけど、でこれはもちろん分別です。分別でゴミ箱を設置するんですけれど、センサーがついていて自動的に中のゴミを圧縮してくれるんです。なのでそんなに頻回に回収に行かなくてもよくって、そして通信機能もあるので回収時期になると知らせてくれるっていうものなんです。でこれは京都の嵯峨野の竹林の小道のところでありますとか原宿などに設置されているものなんですけど、若干単価高いですけど、でもこれにするとまずその分別をしてくださいという教育というかモラルですね、モラルを求めることができますし、そして何より捨ててもらえる回収の回数が少なく済む、こんなアイデアもあるんですけど、そんなようなちょっと広げて町長考えてみるということを考えませんか。町長。別に私はゴミ箱を設置することを否定しているわけではございませんけれども、それはどなたが管理をし、それを誰が設置をするのかということですね。で、ゴミ箱でそこにあって分別をされる方は、多分そこにゴミ箱がなくてもちゃんとゴミを捨ててくれると思います。問題はゴミ箱があってもゴミ箱に捨てない方がそこら辺に捨てていかれるわけですよ。ですので、もし近くにコンビニがあればそこに捨てていただければいいと思いますし、大体購入されるところにはゴミ箱はあるというふうに思いますので、そういったところを自分で探してお捨ていただければよろしいかと。で、逆にこれ一つ始めますと、ここにも必要、ここにも必要、ここにも必要、多分そういうことになろうかというふうに思います。で、中には来られて宿泊施設というか、なんていう民泊みたいなところから出られた方がやたらなところにゴミを捨てていったという事例も町内であるやに聞いておりますが、仮にじゃあこのゴミはどうするのかという話にもなってまいります。で、町内のゴミステーションも地区によっては箱をですね、自治会単位で、購入をしていただいて設置をし、皆さんまとめられている地区もあれば、おのおのの玄関先に出されている地区もあると。で、玄関先のゴミは当然囲いがございませんので荒らされるというような事例がありますので、そこはですね、住まわれている方もそうですし、観光で来られた方のモラルをですね、しっかりと守っていただく以上に言うことはなかろうというふうに思います。中田義恵君。今年度ね、町は堂ヶ島観光地エリアの景観計画をスタートさせるというふうに予算も入っているのですが、この堂ヶ島、この西伊豆のこの観光地として推しのポイントっていうんですかね、魅力、どこをアピールしていくかって、そんなようなコンセプトっていうのはもうすでにあるのでしょうか。町長は何を堂ヶ島というかこの西伊豆町の観光地としての魅力だと捉えていらっしゃいます？町長。はい、まだ委員会は始まっておりませんので、コンセプトは決まっておりませんし、私の方からこうだということは言いにくいだろうというふうに思います。ただ、堂ヶ島の魅力はやはり景観が魅力でございますので、多分その景観を守るためにしっかりとゴミを処理させろということを議員はおっしゃりたいんだろうということは承知はしております。中田義恵君。はい。観光庁がね、推進している持続可能な観光地づくりっていうのがあります。で、観光を通じて地域の自然環境や伝統文化の保護保全を図りつつ、地域の経済や社会の発展につなげることで、地域と観光旅行者双方が観光を楽しみ、メリットがあるという考え方です。この中に責任ある観光客、リスポンシブルトラベラーという概念があるんですけれど、その旅行先の地域のコミュニティや環境に与える影響に責任を持って旅行先に配慮する考え、そういう考えを持って旅行しよう。昨今は一番分かりやすいのはオーバーツーリズムでありますとか、民有地に勝手に入っていくとか、そんなようなことがあるのですが、責任ある観光客というものを醸成していこうという考えがあります。でもそういう観光客を育てていきたいっていうことになると、観光地の方がそういう責任ある観光地をちゃんとアピールしていく必要があると私は思うのです。
こう意識改革を観光客に求めるような動きをするということです。すなわちこの観光地を愛してもらおうという取り組みをこちらから積極的にしていく。ゴミ箱ぐらい置いてもいいと思うのです。ゴミをここにしっかり捨ててください。しっかり分別して捨ててください。美しい西伊豆を壊さないでくださいというようなアピールは私はいいんじゃないのかなというふうに思っておりますけれど、それで今回この提案しております。で、この取り組みはやはり観光庁の中でもベストツーリズムビレッジとかなんか横文字多いですけど、グリーンデスティネーションとかそんなような取り組みあります。観光地として責任ある観光地としてしっかり整備、持続可能なかっこいい観光地を目指していこうというような考えがございます。私今回のこの堂ヶ島観光地エリアの景観計画のところでこの概念入れていただいて、美しい持続可能な観光地エリアにすべきだというところからのゴミ箱でございますけれど、このクリーンでスマートな西伊豆町、これを掲げていくリスポンシブルツーリズム、こんなものを目指していくというような考えについては町長何かお考えございませんか。町長。責任ある旅行者の方が来ていただけるのであれば、責任を持ってゴミをお持ち帰りいただきたいというのが本音ではございますが、ではどこまで持って帰るのかということになろうかというふうに思いますので、この辺については観光協会さんの方にですね、各飲食店も含めた店舗で、ゴミをお持ちの方がいらっしゃったらうちの方で引き受けますんで、ゴミありませんかというような一言をですね、言えるような地元になればですね、それはそれで町が管理するわけでもなく、誰の目も見えていないところでゴミが荒らされるということもございませんので、そういったご要望はしてみたいなというふうには思いますが、なかなか人の目がないところにゴミ箱だけがあって、ということはちょっと管理上まずいのではないかということもありますので、そこはですね、いろんな店舗を含めてご要望はしてみたいというふうには思います。中田義恵君。おっしゃる通り、事業者およびその住民をね巻き込んでの取り組み、クリーンでかっこいい観光地を私は目指す。でこれがすなわち私はふるさとと言いたくなる夕日の街、私これにつながっていくんだと思うんです。西伊豆の人は西伊豆町が大好きなんだねとか、しみじみいいとこだね、また来たいね、こう心豊かな街をアピールしたい、それがふるさとと言いたくなる夕日の街に私はつながると考えています。それで提案をゴミ箱ぐらい置いていただきたい。でそこにはただ置いてゴミどうぞというんではなくて、やはりこう分別を推奨していき、持ち帰ってくださいというようなアピールもしながら、でも住民が心豊かにそこで暮らすというようなことを見せる。私はそれをすることによって放置ゴミは減っていくのではないかと私は信じているところでございます。持続可能な観光地、持続可能な観光地、西伊豆町を目指すんですけど、でそう今住民を巻き込んでって言ったのがそう一つ言い忘れていたのですが、その堂ヶ島だけとか、埠頭だけとか小金崎だけとかっていう点でね、お客様にこうアピールしていくんではなくて、景観計画別々に作っているんですけど、私は西伊豆町全体面で楽しんでいただきたい、面でアピールしていきたいってすごく考えているところなんです。そうするとここに住民の関与っていうのは不可欠になっていく。住民が心豊かにこの自分たちの町に誇りを持って、そしてきれいな堂ヶ島じゃない西伊豆町を維持していくというところなんです。こんな認識をぜひ私はこの景観計画のところに入れていただきたい。もう一回伺います。それは入れていただけないでしょうか。町長。景観計画に入れるか入れないかというのはちょっと議論を私が先走っていうことはできませんので、その委員会の方でご議論いただければというふうに思いますけれども、西伊豆町の町民の方は地元を大変大切にしていただいておりますので、今日も多分朝から手の空いている方はですね、昨日おとといの台風で出たゴミについては多分掃き掃除などをしてくださっているんではなかろうかというふうに思います。ですので、その辺にタバコのポイ捨てとか、ゴミがあった時にはですね、自分たちの町をきれいにするという観点から、
捨てていただけるものであるというふうに思っておりますし、実際やっていただいているというのが現状でございますので、感謝を申し上げるところでございますので、そういった方たちが増えるというか、維持されるというか、ということをですね、努力する方が、ゴミ箱を置くよりはいいんではなかろうかというふうに思います。中田義平君。はい、この問題についてはもうおしまいにいたしますけれど、でも堂ヶ島にはゴミ箱ないんですよ、町長。ないので、もう捨てるところが本当にないんです。1箇所ぐらい私置いてもいいなって思っているところです。これぜひもう一回ご検討いただきたいということで、この質問についてはおしまいにいたします。次に災害に備えて備蓄品のところでございますけれど、もうすぐね、県は、南海トラフ地震第5次想定をね、公表するというふうに聞いておりますけど、第4次想定にしましても、レベル1、レベル2で、いずれにしても数千人、当庁では数千人が津波に犠牲になると記されておるところでございます。ハードではですね、津波避難困難区域の解消に向けて、津波避難タワーはあと1基というところまで来ました。今年度は避難路整備にも予算を取ってくださっています。確実に防災対策、西伊豆町津波防災地域づくりを進めていると私は考えております、捉えております。さて、助かった後、一命を取り留めた後、どう生きながら復興に向かっていくかということを今回考えました。その一つ、災害時に備えての備蓄について伺ったところでございます。もちろんまず家庭でのね、備蓄が必要でございますけれど、災害対策基本法にもあります。住民は食品、飲料水、その他の生活必需物資の備蓄、その他の自らの災害に備えるための手段を講ずるというふうに書いてありますけれど、西伊豆町では大半の方がこれ持ち出せない。津波、地震が起きたときにね、南海トラフが動いたときには持ち出せない。なぜなら揺れてから短時間で津波が到達する可能性が高いからであります。社会福祉協議会をリーダーとしてね、私たちは防災普及活動をするのですが、もうとりあえず地震が来たら津波浸水想定区域内の方は老眼鏡とお薬手帳のコピーと携帯電話と、それとほんのちょっとのキャッシュ、これほんのちょっとでいいからこれだけ掴んで逃げてちょうだいというふうな活動を私たちしています。重いものなんか持ったら走れるものではありません。共助、公助を信じて私たちは逃げるということにしているわけです。道路警戒にどれだけの時間を要するか分かりませんし、海からの支援も予測ができないとなると、町による備蓄と自主防災組織さんによる備蓄が命の綱になってくるわけです。私は壇上では町の備蓄のこと、それから自主防による備蓄のことですね、合わせて分散備蓄というような表現をいたしましたけれど、町は各地区に8カ所、そして本町など入れて11カ所に分散されています。自主防災も各地区、各自主防災自治会の組織が分散して備蓄を、してくれているところでございますけれど、この備蓄品についてですね、現実には必要量のすべての確保は困難と先ほど町長おっしゃいましたけれど、実際にどのくらい備蓄するのがいいのかっていうふうな数とか、各自主防ではこのくらい備蓄しておいてくださいみたいな、そんなような定められたものっていうのは今現時点であるんでしょうか。そこを伺いたいです。防災課長。はい、まず備蓄品の把握についてでございます。令和7年度時点の備蓄品の調査を行い、報告されたものを取りまとめたリストがございます。令和8年度ではそのリストを用いて消耗品等の過不足を把握したいと考えておりましたが、現在の表では集計できる状況にないため、改めてデータを整理し直してデータベース化する作業を進めていくことを考えております。それから今、基準というお話がございましたけれども、現時点ではどういう根拠を持ってその備蓄するっていう基準自体がないんですよね。そこは自治体が一番困っているところではありますので、今年度ですね、
国の方で基準を作成して市町村に示すというふうに聞いております。国の基準が示されましたら、改めて、推計人数を算出して、最低3日分の備蓄がされているのかどうかということを確認したいと思います。各自主防災会さんの、備蓄量を分析するとですね、例えば3泊分の食料が期限が切れたから3泊を買い替えますとかっていうのがあると思うんですけどもね、その元になった、どれぐらい備蓄するかっていうのが、何サイクルかしてくると、例えば10年以上前の数字をそのまま使っていれば、当然人口が減っていくから過剰備蓄になると思うんですよね。あるいは、例えばトイレの何回分のトイレの消耗品を備蓄しているかっていうのも正確に把握していないところが結構多いようです。トイレは何基あるっていうのは分かっているけども、消耗品はいくつあるか分かっていないと。なのでその辺をつらべやかにして、ちゃんと必要数が確保できるようにですね、今年度していきたいというふうに思っております。中田義恵君。今回調べてもよく分からなかったのですが、町が備蓄しているものもあり、それから自主防さんがその助成金が毎年町から出るので、それをもとに購入して備蓄しているというものがあるんですけど、これ町の備蓄と自主防さんの備蓄とは、これを享受する対象とする人っていうのは違うのでしょうか。それとも合わせて全部で町民3日分とか、そんなような考え方なのでしょうか。そこをちょっと教えてください。防災課長。まず町が備蓄しているところについては、平成30年に津波避難計画というものが作成されております。そこで、指定避難所における避難の想定者数というものを根拠に備蓄をしているという状況でございます。で、各地区については、被災直後ですね、町例えば大津波が来た時には、行政機能が一部機能しなくなるということもありますので、自分たちで何とかしていただくという部分で、最低3日分程度ですね、備蓄をしていただいているという状況でございます。なので、役場で備蓄しているものも、当然各地区にお配りするということもあり得るでしょうし、そういう使い方を必ずその指定避難所における、避難者にだけに供与するという部分ではないというふうに認識しております。中田義恵君。そうなんです。ものを見るとね、町の備蓄はその指定避難所に避難している人および帰宅困難者、うちの場合は観光客の方も当然その対象になってくると思うのですが、というふうに明記してあるところもあるのですが、当庁の場合には、そういうことは言わずにトータルで必要なところにという補完するという意味で町の備蓄は存在しているというふうに考えておいていいですか。防災課長。そのあたりの考え方が非常に難しいところがございまして、厳格に決めてしまうとなかなか難しい部分があると思いますので、やはり有事の際に足らなくならないようにというような、現時点ではですね、ざっくりした考えで、ストックをしているという状況です。中田義恵君。今回何人かの区長さんたちに備蓄はどんな状況ですかというふうにもちろん全員の方には聞ききれませんでしたけれど、そんなことをやりましたらすごくばらつきありますよね。で、今課長おっしゃったように、いや、その対象となる避難者数とちょっと違うんじゃないですかねみたいなことも結構あったりするのです。で、そこでもう一つとても重要なのがローリングストックの概念ですかね。っていうか消費期限切れの買い替えのところです。いつか町でもありましたもんね。大量に消費期限切れのものが出てしまって予算を
取ったというようなことがあります。この管理すごく難しいですし、継続的に買い替えていくということはとても大きな経費がかかるところでございますけれど、この辺のやはり区長さんたちによってその取り組み方にばらつきがある。もちろんその地域の特性ってあると思うんですよ。お水が必要じゃないところもあったりしたりするかもしれないのであるとは思うのですが、その辺のその備蓄の仕方というのは町が相談に乗って差し上げるとか協力して差し上げるというようなそんなことはしているんでしょうか。町長。すいません、その辺がですね、ちょっとなかなか難しい問題でございまして、うちなんか子供が2人いるもんですから、何かとカップラーメンとか、そういう系は常に買っておいてあります。お腹が空いたって言ったら食べれるように。そうすると、仮に1箱買うと12個ぐらい入ってるんで、被災して毎食カップラーメンだとしても4人だと、3回4回はそれで食べられるのかなというふうに思うわけですね。ただそれを全ての家庭がやっているかというとちょっとそれは分からないということも一つ、あと津波浸水想定区域内にある場合は仮にそれをやったとしてもそれが使えるかも分からない。ですので区においては、仮にそうなったとしても、その区の持っている備蓄倉庫にはこれだけのものがあるんで、2日3日はとりあえずこれで耐えしのぎ、その後行政機能が復活した時には行政の方からプッシュされてくるもので、持ちこたえる。で町としては国からプッシュされたものでまた持ちこたえるっていう、何段階かの構えが必要なんだろうというふうには思います。ですので、区によってばらつきがあるのは多分浸水区域よりも外れたところは備蓄の量がもしかしたら少ないのかもしれません。そこは皆さん考えておられる。なので長さんが言ったように水が必要な区とある意味そこにすでに水がある地区においては水を置いておく必要のないという判断をされている区もあろうかというふうに思いますので、一律区民かける何食っていう購入の仕方はしていないんではなかろうかと、これはあくまでも想像でございます。中田義恵君。でもやっぱり若干のアドバイスというかご相談に乗るっていうのはあった方がいいってちょっと今回思ったところでございます。これは私の感想でございます。次に事業所の備蓄について伺いたいところでございます。宿泊施設でございますね。で宿泊施設では予約していたお客様とその従業員の分ということで備蓄していると私は聞いておりますけれども、そういうふうになっているのでしょうか。そこをお伺いします。防災課長。ホテル関係については指定避難所になっているところしか、調査はしてございませんけれども、数は把握しております。ただ、その数が何人分で何日分なのかっていうところはやっぱり曖昧なんですよね。なので、その辺も国の基準が示されたら、根拠を持った備蓄量をストックするようにお願いしていきたいなというふうに思っております。町のまたは自主防災会さんの備蓄量のストックと合わせてそこは行っていきます。中田義恵君。おっしゃる通り、あそこは指定避難所になっているところもいくつかあって、ちょっと私などは行けたら行くんです。あそこは指定避難所になるんです。私の住んでるあたりはね、そうなるのですが、その指定避難所に避難した住民の分っていうのも考えていただける、現時点では考えていただけてないんですよね。そういうところの、指導というか助言というようなことはしないんですか。防災課長。そこの協議はもちろんしております。ただホテル側の考えとしてはですね、当然宿泊者をまず優先、その方たちがもし帰宅できないのであればその方たちの食料を用意しておくっていうのが大前提なんです。でさらに、受け入れに余裕があれば、西町民ですねを受け入れますよというような形になります。なので、
実際の収容人数以上のものをストックするっていう、中田さんの今おっしゃることであればそういうことだと思うんですけども、そこを町として、ホテルの費用で全額ねストックすることは難しいと思いますので、助成するなりっていうことを考えたいなと思ってそういう協議をしたんですけども、現状、実際どれぐらいストックしたらいいのかっていうのがやっぱり曖昧になっているところなので、そこをまず明らかにしないと、根拠となる数字ですね根拠を、正しく今年度、定めるという言い方はあれですけど、示すようにしていきたいというふうに思っております。中田義恵君。今年度はですね、協定を結んでいる宿泊施設さんに、指定避難所修繕補助金というのが予算化されているんですけれども、これ、申請状況はどうなんでしょうか。これは避難者のための備蓄には使えないものなのでしょうか。そこを教えてください。防災課長。指定避難所等修繕補助金の方ですけれども、こちらについては新たに設けた制度になりますので、どのような修繕が必要なのかっていうのをまず相談に来てほしいということを指定避難所の方にはお願いしてありますけれども、今現在は相談というものはございません。これはあくまで避難者が過ごす、あるいは避難者が避難する経路であったりとかですね、そういった施設関係の修繕、改修等に要する費用の助成ということを考えております。中田義恵君。はい、わかりました。はい。で、次には保管場所のお話でございます。でもとよりね、道庁は岬で各集落が隔てられていて、各々が孤立してしまう危険性があるわけですよね。で、先ほど申し上げたように道路はいつ警戒するかわからないということになると、分散して備蓄するということが私たちはやっているところでございますけれど、区長さんに伺いますとね、保管場所の確保がね、とても難しいと幾度もにおっしゃいます。で、備蓄倉庫の整備というのは町がやることになっているのだと私は、捉えておりますが、それは地域防災計画にも記載されているところでございます。それなのに、町が整備してくれるのに保管場所がないっていうのはどうしてそういうことになるのか、ちょっと私は理解ができないのですが、保管場所がないということに対しての解決策というのは何か考えていないんでしょうか。防災課長。議員おっしゃるとおり、保管場所の確保というのは、以前からも課題になっておりまして、やらなければいけないことだと思っております。必要であれば新しい倉庫を建てるということも必要だと思います。またですね、現在保管場所となっているところ以外でですね、例えば救護所となっている建物とかに分散しておくということも、考えられます。でそれをやりたいわけですけれども、その前段階としてですね、必要数量を把握するということがまずもって必要ですので、今その検証をしているという状況にございます。数字が見えてきましたら具体的な計画を立てていきたいというふうに思っております。中田義恵君。今のお話ですと、その数量に基づいて足りないなということであれば、保管場所を町が考えて何とかしてくれるというふうに期待を持っていいんですか。防災課長。必要に応じて、必要であれば建てるということを考えていきます。中田義恵君。とても嬉しいお答えいただきました。で、私は今回提案したいことがたくさんあるのです。で、3つあるんです。で、一つ一つお伺いしたいところなのでございますが、必要量すべての備蓄は困難であると冒頭のお話でございました。で、備蓄品重要品目っていうのがあるじゃないですか。8品目。で、それは人によっては必要なもの、人によっては不必要なもの、いや、それより他に必要なものがあると
いうことが考えられます。私はここで預かり備蓄という概念を提案したいところでございます。これ四国の南海トラフの真ん前の方たちのところをやってらっしゃる市町があると伺いましたけれど、備蓄倉庫に各家庭が用意した非常持ち出し品セットを預かるという提案です。形はリュックサックでもいいですし、コンテナでもいいんですけれど、名札をつけて、その家庭で必要なものをそこに入れて保管すると、備蓄倉庫に保管してもらうと。更新したいと思えば区長さんに言ってあげてもらえば中身の更新は自由にできると。こういう預かり備蓄の概念です。以前この概念につきましては、災害ボランティアでのワークかなんかで雑談レベルで話してあった記憶もございますが、これは私は検討の、価値あると思うのです。で、ローリングストックももちろんその範囲内でございますが、その過程で責任を持ってそのスクラップ&ビルドしていくということもできると思うのですが、この考えは検討していただけませんでしょうか。防災課長。はい、その方が必要なものは、その方がストックするという考えは非常に有効的であると思います。例えばですけど、乳児がいる家庭について、身一つで逃げたときには、ミルクがない、おむつがないといったことになるわけですよね。あるいは大人用のおむつとかも、あるいは女性であれば生理用品とかですね、そういったものも必要になってくるでしょう。でそれを、地区の方で、そういう方がいるから備蓄するっていうのはなかなか特定の個人のものなんで難しいんじゃないかと思うんですよね。そういったものを、例えば子どものいるお子さんがいる家庭でしたら、その分を預けておくっていうことは、大事じゃないかなと思います。で今現在そういうことをしている地区っていうのは実はないんですよね。なのでそこは今後やってほしいということをお願いしていきたいなというふうに思います。中田義恵君。はい、それはもう保管場所ありきの話になってきますので、先ほどのところにも話が戻ってしまいますけれども、ぜひ町でこれをやりましょうというふうにしていただければ、安心材料一つ増えるのではないかなと思います。検討していただけるということなので、少しありがたいところでございます。2点目の提案でございます。消費期限切れの買い替え、これがとても、手間とお金がかかること、ローリングストック問題ですね。それからもう一つ、保管場所不足解消の提案でございます。分散備蓄の提案でもあるというふうには捉えられますが、業者さんと災害協定を結んで物資の調達を行うように協定を結んでおくっていうと、平時からそれ蓄えておかなくていいじゃないですか。保管場所必要じゃないということになっていくんですけど、このような災害協定をもう少し業者さんと結ぶということはあまり検討なさいませんか。防災課長。市町村単位でそういうものは結ばないで、県あるいは国の方でですね、すでに結ばれたものがあります。食料を提供するメーカー、それから物流の会社等とですね、協定を結んでおりますので、先ほど町長が答弁いたしましたけれども、市町村から支援要請がなくても、必要と思われるものはもう国の方で調達をしてですね、例えば当町であれば道路が寸断されていればもうヘリ等でそういった消耗品の物資を提供してもらえるというような体制はすでにできております。中田義恵君。ありがとうございます。最後の提案でございます。やはりローリングストックと保管場所不足解消の提案でございます。町内での支援ネットワーク作りというものを提案したいというところでございます。同じ災害で被害を受けない町内の家庭にご協力を仰いでネットワークを作る。そこで町が用意した例えばレトルト食品でありますとか飲料水とかお米とかを備蓄していただく。で消費期限があるのでローリングストックとして使っていただくお米や缶詰などは日常的に消費して更新しておいていただく。発災したらそれを非常用食料品として出していただくというようなものです。
イメージとしてはそのご協力いただく家庭には多めにストックを持っていていただくというところでございますが、実際にこの概念は民間企業では広域にわたる事業所が支援ネットワークを作っていってやっている例もございますし、また自治体間で協定を結んでいるところもあるようです。概念としては BCP の概念に近いんだと私は思います。同じ災害で被害を受けないところとネットワークを作っておいて融通し合うというところでございます。でローリングストックは町や自主防が持続的にやろうと思うと、継続的な経費がかかると先ほどからずっと話しているところでございますが、家庭で消費して更新してもらえばその買い替え費用は不要となってきます。保管場所もそのご家庭のご協力によって少し解決することになります。これについての検討はいかがでしょうか。防災課長。主にその津波浸水想定区域外にお住まいの方の世帯にですね、預かっていただき、備蓄してにご協力いただくということであろうと思います。それをいざとなったときに供出していただけるんであれば大変素晴らしいことだなというふうには思います。概念としては素晴らしいんですけれども、それを実施の段階まで落とし込むということは非常に容易ではないのではないかと思います。そういった地域にお住まいでそれなりの物量を確保できる人数がいる世帯、それから町が要求する数を確実に用意してもらえるのかといった問題もあると思います。またそれがボランティアでやっていただけるということなら大変素晴らしいんですけど、もし優勝という場合には平等性を保つということも考慮しなければなりません。そういったことをいろいろ考えていくとですね、問題は多いのかなというふうに思います。しかし議員がおっしゃるように大量に廃棄しなくていいよとか、そういったメリットが非常に大きいものですので、先行事例等があれば調べてですね、研究していきたいなというふうに思います。中田義恵君。はい、ですから最初のお米の10キロは町がお届けして、でこれローリングストックして、で8歳児には今お宅で持っている10キロのお米出してくださいっていう、そんなようなイメージ、すごく私は単純なのでいけそうな気がするんですけど、細かいルール決めが必要だと思います。だから少し検討していければなと、住民も巻き込みながらの検討をしていきたいな、できればいいなと考えております。でこの私の提案は地域で備えるっていうふうな考え方なんです。でまずはね、もちろん今は課題となっております安全な防災拠点を町ではやっぱりしっかり確保してくださいと、それを確保していただいた上での地域で備える町に私はしたい。地域で備えるという考え方、自助共助公助で言いますと共助の考えをもっと膨らませるっていうことですね。西伊豆町は山から近いですし、平野部がほとんど、山から海が近いですし、平野部がほとんどありません。山間部も孤立の危険がある。自分の住んでいるところを正しく知って、どんな災害が起こりうるのか、何を備えるべきなのか、自らが考えて備えるという住民になってもらいたいというところなのです、私は。主体性を持って自らの命を守り、自分たちの住むこの町を守る住民になりたい。そのためには、並行して防災教育が必要だと私は考えております。住民が正しく恐れて正しく備えるという、これが自然にできる町民を育てる。町がやってくれないでありますとか、自主防がやっていないとか、備蓄の依存からの脱却をして、頼らない住民に育てたいと考えてのこの地域で備える提案でございます。今日はですね、今自主防さんが持っている備蓄品など把握に努めているところだと伺いました。で、私のこの提案も含めてですね、発災しても孤立化しても生き延びられる備蓄の確保、工夫を進めていきたいし、いただきたいと考えております。これについて町取り組んでいただけるというお返事いただけないでしょうか。最後の質問でございます。町長。はい、町の方でですね、すべて完璧に整えるということはとても難しいということは感じておりますので、先ほど議員が提案をされた、地区の方に、備蓄をしてもらってローリングをして吐き出してもらうということについては、先ほど課長の方も
ちょっと前向きに聞こえたのか分かりませんけども、検討してくれるというふうに思いますし、ボランティアの団体さんもおりますし、ちょっと女性会員さんは亡くなってしまったんで、主婦の方のご意見を聞く場っていうのはなかなか難しいんですけども、家庭で本当にどの程度であれば、そういったことができるのかということはですね、お伺いをさせていただいて、可能なことであれば、前向きに検討する必要があるのかなというふうに感じましたので、今後、検討した結果などについてはお知らせができればというふうには思います。中田義恵君。ありがとうございました。備蓄品があるというのは、本当に安心材料で、手ぶらで逃げることができる、命を長らえることができるという大きなファクターになりますので、ぜひこれもしっかり進めていただきたいということをお願いして、私の一般質問を終了いたします。ありがとうございました。9番、中田義恵君の一般質問が終わりました。暫時休憩します。